花ちゃん一直線でございます、おしっこに。見てください、これお花咲きましたよ。ほらこれかわいいでしょ。これ背丈、そうだな、膝くらいあるかな。はあ、これもね、切り花で、楽しめるお花です。かわいいでしょこれ。でほらこっちのも咲きました、花。うちのラベンダーがですね、咲いてきましたね、これ。ラベンダーね、これね、放置するとこういう木になるんですって。だからね、木になっちゃダメなんですって。だからもうちょっとこれね、もうこれ木なんだけど、花芽ついてたからちょっと切れなかったの。秋にね、ここバツッと切ります。こっちはね、結構剪定したんで、木になってないですね。秋になった木のところはね、全部ね、切ってしまおうかなと思っております。それで、いちごがですね、もうね、もう収穫が終わったのか。いやー、私ね、勉強になりました。いちご買うときですね、ここのいっぱい太いやつ買った方がいいですね。なんていうのかな。その方が、いっぱい、芽が出るとか、葉っぱが出たりとかしてね、立派ななんかイチゴがなるような気がするんですよ。で、これも、まあ、この間ちょっとこれ、結構余計な葉っぱ取ったんですけど、もうね、これ3枚ぐらいにするんですって、これ葉っぱ。もうね、こういうね、色の濃いのはもうポキッとね、入れちゃっていいって言うんですけど、ここも3枚ぐらいにしました、これ。3枚ぐらいにして、したら新しいのが出ますと、これ。生えてくるんですよ。してね、来年の苗をどうしようかと思ったんだけど、これね、今年、やっとここまでこれ大きくなったから、とりあえず、来年もこれこのまま植えっぱなしにしようかなと思います。で、出てきたランナーは、ランナーっていうのは、ランナーで、ここずーっとこうしよう。あと、この辺とかにこうずーっと植えようかな、あと、いちご。こういう、ここ、ちょっと狭いんですけど、まあ、ちょっと土持って、今年ちょっと土盛らなかったから、山のように土持った方がいいんですってね、イチゴってね。で、これがうちのブドウさん。やっとブドウさん、これ、ここにたどり着きまして、しっかりとここに、ほら、もうなんかしがみついております。まあ、だいぶね、大きくなったよね。これね、こっから、だから、もう40センチぐらい伸びたかな。ねえ。ちっちゃいブドウもなってますけど、何にもしてないです。今度はこれでも取った方がいいんでしょうけどね。あ、花咲いたね、これ。もうこれ。花咲き終わりまして。まあ、とりあえずね、この枝を伸ばす、なんか成長させないとダメなんだけど、こう、冬ね、多分、今今年これ、夏の間はこういっぱい伸ばすけど、冬は、やっぱ土の中だよね。土の中に入れないと、ブドウさん死んじゃうよね。すごいよね、土の中で。で、これがね、うちのパプリカちゃん、これ花終わって、
バーちっちゃいの鳴ってるけど。なるのかな。で、シソもほら、大きくなってもう食べれます。この大きいのはね、ちょっと、なんか、青々して美味しくなさそうなやつは全部ぬ、この間取りました。うん。それでね、スナップエンドウがね、なんかこのエンドウって、簡単そうで難しいっすね、これ。ほら。エンドウなってる。収穫、この間収穫できたのが、たったの2本で、焼きそばに、ソース焼きそばに入れて食べました。うん。日本だけね。甘くて美味しかったですよ。これさ、そら豆ってエンドウ、こういうエンドウって連作したらダメなんですもんね。今年、この場所に植えたら、違うところに植えないとダメらしいですね。さあ、はい、うちの、これ見てください。再生チンゲン菜。すごいよ、ほら。チンゲン菜またなってます。はあ、小松菜も、ほら。でっかい。結構ね、これ、一玉やったら、結構持つんで、助かってますけど。芍薬は全然ですね。今年結局ね、花がね、花芽なんか乾燥しちゃった。まあ今年は多分、来年行こうかな。で、これがアジサイです。すごい大きくなったでしょ、これ。もうね、なんかね、アジサイの花が終わったら、剪定するって言ってんだけど、その切る場所が、なんかそこそこで違うんですよ。で、この、アジサイのお店の人は、ここのね、根元から3センチぐらい切りなさいって言われたんだから、こんな短いんだけど、これ。ね？でも、他のところでは、こういう目の節、なんていうのかな。まあ、これちょっと尺力だけど、この辺から切りなさいって言ってるね。上から3番目とかね。この辺から。パチッと。あらね、あんまり切りすぎると花が、つかないとかって言って、これしたら花つかないのかな？なんかちょっと不安になっちゃって、すごいでしょ、これ。綺麗な葉っぱでしょ？これまだ早いかな？早いよね、多分。なんかこれに収まんないような感じだな、この、なんか、大きさから言ったら。さあ、うちのそしてオリセンジル、貧弱、日に当たってなくて、もうなんか白っぽくなってたんですけど、外に出してね、これね、一回増えて、二つにしたんだけど、また減ってきたから一つにしようかな。ねえ。とりあえず、元気になるよまで、ちょっとここ、こういう風にちょっとね、日に当てといて、元気になって、秋になったら、ちょっと鉢植え替えしようかなと思っています。どっちにしようかな、これ。こっちの方がいいかな、こっちがいいかな。見てほら、こっちがいいね。白いのってやっぱちょっとダメですね、これ。ちょっと汚くなっちゃって。これからちょっと鉢買うとき、黒っぽいの買おう。で、これが、うちの家の中で育ってた、アジサイです。これがね、ほら、ここで切りなさいって、これ。言われて、ここで切ってんだけど。なんか、こちょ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 、この辺ね、なんか、込み入っているんだけど、どうしていいもんだかわかんなくて、このまま放置してますが、これもう鉢取り替えなきゃなんないんですよ。とりあえずね、鉢買ってこなきゃなんないんだけど、土ちょっと増やしてやったから、水はけが良すぎてね、もうね、一日でね、水気なくなる鉢でした。ごめんなさい。ちょっとね、土足したら、それと肥料とあげました。お花終わったら肥料あげるんですって、アジサイって。ほらほら、ここで切りなさいって。これはここで切りなさいって
いうやつの真似しました。で、あっちは根元の根元3センチから切りなさいっていう、ちょっと両方やってみました。どっちがいいのかね。で、ほら、これミニトマトです。ミニトマトになってきました。これね、たくさん取れて、甘いコアマくんっていう、あの、あれです、自然にもう生やしてます。目かきしないで、目かきしない方がいっぱいになるんですって。で、うち、こういうトマトいっぱいなったらですね、冷凍して保存しとくんですよね。いっぱいなればいいけど、本当に、多分ですね、普通だったらここ切っちゃうんですよ、これ、ここ。本当は切った方がいいんだけど、あら、なんか折れてるじゃないですか。そして、これが、手間のいらないトマト、リリコさん。支柱、芽かきいらずだって。支柱いらないって言ってるけど、支柱一応立ててますけどね。まあこれもほったらかしっていいっていうことなんで、本当にほったらかしにしてますけど。よく大きくなりましたね。もうなんか一時はどうなるんだろうと思った、いちごですけど、いちごじゃないの、トマトですけど、もうちっちゃくて育たなくて。この立派な小松菜見てください、これ。あ、もう収穫しないとちょっとやばいっすね。芽が出てきちゃう。パリッパリ。これうちのしょぼナス。どうしちゃったんだろうね、このナスね。で、これが視聴者さんからもらったシソです、これ。大きくなったでしょ、少し。チンゲンサイまた食べれますよ、これ。で、あれなんですよね。長ネギどっかでちょっと、ねえ、小ネギ。これが、唐辛子も収穫して全部、乾燥させて、これ辛いやつだと思ったんだけどな。辛いの好きだから。よいしょ。ああ、エンドウがね、これももうちょっと大きくなってからな。楽しみだけど、あんまり、4株ぐらいじゃあんまりならないのかな。可愛いですね、このエンドウって。ちょっとね、このエンドウがね、当初ほったらかしにしちゃったんで、鼻が出て、こういう風にエンドウできるんですよ、これ。うちはね、ちゃんとね、アリンコとかね、ハチとか来るんで、ちゃんと受精してくれる。で、ここにニラ、第3弾。いやー、もうほんと今年、来年はニラの苗をですね、買いたいですね。で、これがわさび菜。わさび菜はね、ちょっとなんか、私乾燥させてます。乾燥して、なんていうんだ、ドライにして。これがです。ブラックベリーがもう全然ダメ。下から生えてきますよ、これ。この木になったのも枯れちゃって。これもう今頃はね、いつもだったらもう草いっぱい生えて、もう花咲いて、実のコッコついてるぐらいですよ、もう。ちょっとですね、やっぱ切りすぎはよくありませんね、皆さん。私なんか切るの好きみたいで。まずまずって。なんか気持ちいいんですよね。で、こっちが、自生した、ブラックベリー。これがちょっとね、よかった。これね、私ね、もう一つあったんだけど、抜いたんですよ。いや、これはね、なんかちっちゃいから、いいや、大きくなってからで、なんて言って、ほっといたんだけど、よかったですよ。もう少しでなくなるとこでした。そして、これがうちの、死にかけたバラ。すごいでしょ、ほら。こんなに大きくなりました、これ。よかったなぁ、まあ。一時はもう捨てようかなと思ったんだよ。もうこれ、お花も咲きます。これはね、どっちかな、ピンクか白なんですよね。虫食われてるし、これ。ねえ、バラも、このバラはこういう風に最初咲いて、で、こういう風に、こうね、
これが何て言うんでしたっけ、なんとかっていう種類なんですけど、これもうこれダメですね、もう終わったかな、もうこれも終わりかけですね、これも。いやー、花芽がまだいっぱい、ちょっと楽しみです。はー、これさ、やっぱり頭が重いからこう、なんかこう、なんていうのかな、こういう風にしなだれちゃうっていうか、こうね、下向いちゃうんですって、やっぱり。この間ですね、このバラ、石灰あげました。いいのか悪いのかわからないですけど、でこの畑もね、実は石灰をバーッと巻いたんですよ、ここ。畑作るときに一応石灰巻いて混ぜて作ったんだけど、なんとなくその石灰をすると元気になるって聞いたんで、本当にね、石灰巻いたら本当に元気になって、みんな大きくなってきました。でもね、うちのね、畑ね、ふかふかなんですよ、土。毎年それこそ発酵した雑草、草あるでしょ、私芝の芝生とかこの辺草取りした草をですね、ビニール袋に入れてね、寝かすの何年もしたらね、真っ黒いね、肥料になるの。これ見て、これもう土になってます、これ。最初はね、すごい臭いんだけど、今全然多分、なんか草生えてる。ねえ、そういうのをですね、作って、これ、もうちょっと失敗。こういうやっぱ紙袋だと無理ですね、これね。でもまあ、ね、冬にね、こういうの入れて、越冬させるとですね、なんかちゃんと、春には、なんていうのかな、馴染んでっていうか、特にこう、まあこういう、草をですね、こうやって抜いて、そしてビニール袋に入れておくんですけど、毎日毎日よ、ほんとにこの草さ、ほんとすごいよね、この生命力さ、この雑草の。すごいっすか、これすぐ。あっという間にもう毎日、段ボール、小さい段ボールに一つ草取れますよ、うち。食べ物より取れるっていうぐらい、雑草が。はぁ、まあそんな感じでですね、ガブというかね、仲間たちのね、畑はね、今もう少しで、収穫。まあ、あと、全部そうですね。まだまだだな。大体もう、秋、な、8月だって、秋の涼しくなった頃、うわー、いっぱい取れてきたーっていう感じになるんで、まだ先ですね、北海道は。ねえ。あ、いやー、かわいいでしょ。これもね、すごい広がってきました。これずっとこう、あっちの砂利の方までずっと張ってってくればいいかなと思って買ったんですけど、いい具合にですね、こっちの舗装の方はあんまり来なくなりましたね。でも石の上も暑いからね。そうですね、この間ですね、このホース、どっか切れててですね、切れたのか、全然わかんなかったんですけど、どのぐらい水が出てたのかわかんないぐらい恐ろしい。本当に多分夜中ずっと水出てたと思う。このホースも大阪です。どこだったかな？なんでこんなとこ穴開くんだろうっていうとこ開いてました。ホース買いました、いいやつ。このね、このネジネジだね、これ。使いにくい。もう買わない、こういうのは。これは使いにくい、このネジネジは。
で、これもね、ぶっ壊れてダメなんですよ、これも。ねえ、ちょっといいの買わない。これはもう大阪。ねえ、まあ直せば使えるんだろうけど、ホース短くなっちゃうしね。それでさえ短いのに。まあいいやーと思って、もう、もったいないけど、3年ぐらい使っていくかな。もったいないけど、仕方ないけど、使いにくいんだわ、これ。これね、硬いし、向こうに持って行きたくても、なぜか、ちょっと、なんつか、扱いづらいですね、こういうのはね。ちょっと、ねえ、ちょっと失敗。ねえ、これが。これこの間買ったんですよね。なんか買ったらいいって言うから、なんかちょっと変な感じになっちゃったけど。買わない方がいいね、やっぱりこれ。これもずーっとこういう風にね、ランナーで、この芝。もうほとんどこの芝っていうより、これはね、露草にもう占領されてんだよ、うちの。これ全部露草ですよ、これ。もうタンポポね、一生懸命私取ったら、タンポポはあんまり少なくなったんだけど、今度、露草、これ。露草もさ、花可愛いからいいんだけど、でもちょっとやっぱりね、こんな感じです。うちの芝生もこういう風に枯れちゃって、もうね、限界なの、ここの芝は。もう本当は剥がして、新しいやつ、植えた方がいいんでしょうけど、ねえ、それもやっぱりお金かかるしね。自分ではできないっす。これ剥がすって言ったら、到底なもんじゃないっすよ、これ。もう、重労働。重労働。私には無理だわ。よいしょ。ウリか。いいじゃない？ウリー。これ、ウリー。ウリー。あ、違った、エルだった。エル。あれ。もう、ウォッチがですね、ウリの、エルの顔見たらもうビビっちゃって、かわいそうにもう、ウォッチ。さあ、まあ今日はもう草取りやだ。もう昨日もして今日もするのいいんだけど、ちょっとやることあるんで、今日はもう、無理。あ、そういうことでした。花ちゃん花花ちゃんね、昨日お風呂入って、カットしてか。自分家でカットして、ほら、なんかギザギザになってるでしょ、私がやったから。ねえ、爪切ってね、足の裏、ちゃんと綺麗にしてね。へてね。ほら、あいよ、もう綺麗なんでしょ。これかわいい。ねえ。よいしょ。なんかちょっと、ちっちゃくなっちゃった。花ちゃん体重 2.1 キロだったですね。うん、じゃ 2.1 キロだってちっちゃいね。ま、そういうことです。ね。おりゃ、変なの。ちょっとお姉さんっぽくなりました。髪の毛、髪切ったら。じゃあね、バイバイって。もううち入りたくて仕方ないんですよ。よし、下入るか。おはよう。よいしょ。よいしょ。では、皆さん、またー。